お元気ですか、ボクシュミです。今回は2022日本プロ野球外国人 OB 選手会オフィシャルベースボールカードセットでございます。こちらはですね、レギュラーカードセット39枚、インサードカード1枚、スペシャルサインカード1枚という計41枚カードが入っております。あの助っ人外国人もね、結構ね、あの特徴のあるね、あのいい選手もね、あのいらっしゃると思います。私もね、あの野球が好きなんでね、特に私あの助っ人外国人がね、あの大好きでございました。ではね、早速やりたいと思います。元巨人にいましたメイ選手、あ、メイ投手ですね。続きまして、アルモンテ投手、かつてね、確か日本ハムにいた時はね、多分弟さんがねいたような気がしましたけどね。続きまして、ね、ライアル選手でございます。内野手でございますね。続きまして阪神ですね。あの懐かしいですね、グリーンウェル内野手でございますね。神のお告げと言ってね、帰ってしまったんですけどね。で続きましてね、これアッチソン投手でございます。で続きまして、これメッセンジャー投手でございます。こちらはね、知ってる方もね結構ね多いと思います。続いて中日からですね、これあのパウエル内、パウエル外野手でございます。でパンチ、あ、ごめんなさい、バンチ投手でございます。で中日ですね、これね、アレックス外野手でございます。で続きましてですね、ルナ内野手でございます。かつこれ広島にもね、在籍しておりました。で続きましてね、太陽横浜も含めますね、ポンセ内野手で、あ、ごめんなさい、ポンセ外野手でございます。懐かしいですよね、あのマリオっていうね、あのニックネームもございました。で続きましてね、ローズ内野手でございます。で続きましてね、キャンベル投手でございます。でこちらね、ターメルスレッジ外野手、あ、これ懐かしいですね、これね、日本ハムにもね、在籍しておりました。確かね、逆転満塁サヨナラホームラン打ったんですよね。確かクライマックスシーズン時ね、楽天戦でね、非常に私も覚えております。で広島からですね、アレン外野手、続きましてね、ブラウン、外野手ですかね、監督にもね、在籍しておりました。続きましてね、ラロッカ内野手、これ確かね、オリックスにもね、いましたよね、確かね、あ、オリックス、ヤクルトにもね、いましたしね。続きましてね、ジョンソン投手、で続いてね、ヤクルトですね、ヤクルトのね、オマリ内野手でございます。これ阪神にもね、在籍しておりました。で続きまして、これ大英ですね、福岡ソフトバンクホークスも含めますよね、ミッチェル外野手、ネルソン内野手で、これ、ロッテですね、レオン・リー、これ外野手でございますね、はい、でレオン・リーが出たら今度はレオン・リーですね。ちょっとね滑舌悪いですけどね、最強の兄弟助っ人でございますよね、ロッテオリオンズね、ごめんなさいね、噛んでしまってね。で続きまして楽天でございます、ゴーレム外野手でございます。で続きましてね、ジョーンズ内野手でございます。これはいい選手ですよね、ね、確かね、はい、楽天のねファンだったらね、多分ねいい選手だとね思って思います。で我が西ハムからですね、ウィンターズ内野手、ごめんなさいウィンターズ外野手ですね、失礼しました。こっちね、確かねパフォーマンスをねよくしてた記憶がございます。で続きましてね、ベイス外野手、で続きまして、ビーティークローマー内野手でございます。こちら確かね、
当時まだね札幌ドームがなかった頃ね、丸山市民球場にね、地方球場で多分生で見た記憶がねございました。で続いてね、近鉄でございます。オグリビー外野手でございます。で続きましてですね、ブライアント外野手でございます。確かね、東京ドームのね天井スピーカーにねボールをね直撃しましたよね。これね、記憶に新しいところでございます。で、これね、タフィーローズ外野手でございます。確かね、これね、巨人とで新しくなったオリックスの方にもね在籍しておりました。で続きましてですね、バーン投手でございます。でまた中日に戻りましてですね、これギャラード投手でございます。で私ね、日ハムファンだからね、すごく嬉しいのが出ますね、トレイ・ヒルマン監督でございますね。信じられないってね、こうやってね言ってたね、記憶がございます。札幌ドームでね、ファイターズを日本一にさせた名勝でございました。で続きましてね、ヤクルトからですね、ペタジーニ内野手でございます。巨人、ソフトバンクにもね、在籍しておりましたよね。で奥さんが確かに25歳年上だったというのをね、覚えて、ね、おります。で広島に戻りましてですね、これはジアス内野手でございます。でロッテからですね、これベニー外野手でございます。でこちらはですね、西武ですね、フェルナンデス投手でございます。これ、ね、結構ね、渡り歩いてるんですよね。韓国とかも行ってたしね、ロッテ、楽天、オリックスもね、いましたしね、はい。で、最後は、楽天のね、ルイーズ選手でございます。これ横浜にもね、在籍してたことがございます。はい。で、続きましてですね、この金箔サインカードがね、ございますが、こちらでございます。ね、レオン・リー選手のね、これ金箔サインカードでございます。ね、多分ね、懐かしい方はね、ね、いらっしゃると思いますけどね。で、お待たせしました。直筆サインカードはですね、こちらでございます。はい。オグリビー選手のね、直筆サインカードでございます。ね、この時ね、ちょっとあんまり記憶になかったんですけどね、ちょっと打ち方にちょっと特徴のあった選手だっていうのをね、聞いております。なんか、左バッターだったような気がしますけどね。ちょっとね、間違ったらごめんなさい。以上でございます。またこういったお金がありましたらね、またこういった開封動画をやっていきますし、またね、別の、プロ野球カードもね、購入しておりますのでね、届き次第開封動画やっていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。以上でございます。本日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をするかしないかは皆様にお任せします。ありがとうございました。